お父さんそろそろやばいらしいの。さっちゃんが帰ってきてくれるとすごく助かるんだけど。私はお父さんの顔に泥を塗ったから。たまみ、お姉ちゃんが高校辞めた時だってさ、お父さんもその方が嬉しいと思うの。もう誰でもいいから寝てほしかったの。親が教師って最悪だよね。一応娘なんですけどみたいな。こそこそしなくたっていいじゃんね。もうほんと最悪。話してよ。なんでしてくれないの？私はセックスがしたいの。